最初全くストグラ知らない時に、うん、あっくん大魔王から誘われたんですよ。あ、そうなんだ、はいはいはい、そう、最初本当に初期の頃に誘われてて、でもちょっと怖くて、いやどうしようかなと思って、その時はやらなかったんですよ、うん、でその後にあのカナエから誘われて、うん、でいやでも前断ったんだねって、いやそんな怖くないよって言われて、うん、でそれきっかけに入ったんですけど、うん、それやれば本当にストグラって全然1ミリも知らなくて、うんうんうん、池田秀一さんのモノマネ得意なんですよ、声優、なんで、でしかもあの普段からそうちょっと麻雀中とかにモノマネしてて、ジャンクズって呼ばれてて、なるほどね、ギャングだし、なんかシャンクズの文字でシャンクズで行こうかなと思ったら、もういて街に、まさにね、まさにね、めちゃめちゃガンかぶりしてるやんってなって、それでちょっと断念したんすよね。あ、じゃあもしかしたらシャングズのそういう世界線もあったと、あったかもしれないですね。だからアックに誘われた時にやってたのね、もしかしたら、でたらもしかしたら、うん、なってたかもしれないですね。先に結構日比さんは初期勢なんですよね。あ、そうですね、最初の方からいらっしゃる人で、うんうん、そうですね。で私あの今回日比ちゃんは2キャラ目で、1キャラ目の時に本当に初期にやってた。2キャラ目なの？はい、そうです、そうです。1キャラ目で本当に初期にストグラやらせていただいてたんですけど、まああの途中で寝てしまって、え、じゃあ歌とかもやっ、はい、てはいないんですか？歌は、あ、てかもともと歌は一切やったことがなくて、はい、いやこれはちょっとね話すと長くなっちゃうんですけど、いやもともと私がその2キャラ目を、あ、ロン、あ、ロン、あ、ロン、でも皆さん割とそのちゃんとなんかキャラクター作ってらっしゃってる方が多いかなと思うんですけど、それに決めた理由ってなんかお聞きしてもよかったりします？例えば、ね、確かに、ね、なんでそれを選んできたんだろうみたいな、もう単純明快だけどな、もうあ、そうか、それにするしかなかったんだけども、今逆に 俺自身に近づいてる、だから亀山になって広志王さんが今やもう、あ、そうそう、亀さんとそれ完全地声なんすか？あの最近地声ですね。でも作るとするとこんな感じになっちゃうんで、うん、それでもそのままなんだ、うん、まあでもなんかやっぱりこう声真似やってると地声がそっちに寄ってしまうというのはやっぱありますね。はい、言いますよね。だから最初の当初の地声だったら変わってると思いますね。あ、そうなんだ、ジジイにしたのは、まあそのシャンクスがダメになったんで、いやそれダメになったらどうしようってなって、まずインパクト必要だなってなって、没個性だと多分埋もれるなっていうのが予想できたんで、まず最初の挨拶でかませるやつになろうってなって、あー、なるほどなるほど、そうっすね。で昔からめっちゃ跳ねる扉好きで、あー、そうそう、秋山森の詩めっちゃ好きなんですよね。だからジジイってあんまりいなそうだな、あ、まあまあ、うん、ちょっとかぶりも少なそうだし、うん、やってみようかなみたいな感じで本当に気軽に始めて、うんうんうん、ね、でただその本当にお試しの感じで、うん、この1年間続けるとは本当に思いませんでした。へ、うわぁ、嘘だよ、ちょっと上がれよ、上がらせてよ、3はピンと止まらない、止まらない、銀さん止まらない、強すぎえ、それこそサトシなんでサトシなのかな、うん、ねえ気になる、声真似勢じゃないのにサトシのニャンスっていうのも面白いし、そう、サトシの名前そうそう、なんでニャンスなんだ、謎がめっちゃ多くてなんかいやー、まず僕ものすごいもう人見知りなんですよ、もう本当に、へー、全然人と喋れなくて、うん、わあ、でもなんか一枚なんかかませないと、まあ、それこそ天海さんと一緒ですよ、あ、はいはいはい、もう埋もれると思ったから、いや確かにそれは、そう、個性なんかないかなと思った時に一番まあ真似できたのがニャースなんですよ僕、ああでしょうね、うん、でも猫の格好でニャースって言ってもわあ絶対これダメだと思って、ああそれだけだと足りないってなったんだ、うん、ならちょうど1年前に本家サトシがちょうど引退したんですよ、うんうん、あ、そうですね、なんだ、本家サトシがね
あの番組から主人公の座からね退いた、そう退いたから、うん、本当の本家ね、本当の本家、アニメの本家、アニメの本家が引退してやったから、あこれちょうどいいと思って、うんうんうん、で声だけニュアンスのサトシがこの町に来たっていう体でそこで爆誕したんだ。あそういうことか、引退してこの町に来たみたいな設定ってことね。あ面白い。一応キャラエンドってあるじゃないですか。ありますね。マジですか。僕あのサトシがテレビに復帰したら僕帰るっていう。じゃあじゃあもう復帰しちゃったらどうですか。それはそれで悲しい。本当しないあるんじゃないかな。どうする。この週のその日出てくるっつったらあやべえなと思って。あ被っちゃうから出れないわみたいなってこと。出れないわ。もともと、まあ、私1キャラ目をやってて、うんはいはいはい、まあ、寝てたんですよね、うん、で、2キャラ目はもう先にストグラのストーリーをやってた方のストーリーを進めたいから、うん、キーパーソンみたいな感じでこういう人を今やってほしいんだよねみたいな相談を受けて、うん、あそういう用語があったんだ。あそうそう、それで知り合いのキャラクターのストーリーを進めるために、うん、ヒビちゃんっていうキャラクターで街に入るみたいな話になって作った子だったんですよ。なるほど。で歌手っていうのも、うん、そのストーリーに基づいて、私別にリンさんとして歌の活動をしてたわけでも、うん、音楽を全くやってたわけでもないのに、うんまあ、そのストーリーズを歌手というこう設定をつけて入ることになり歌手の卵っていう設定で街に行ったんですよ元々はね。あじゃあなんか言い方ちょっとあれかもしれないですけど、はい、反 NPC みたいな感じだったってことですか、うん、あそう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 本当に、そうそうそういうキャラクターとして入ったんですけど、はい、じゃあやりましょうっていざ入って1日目起きたら、うん、ねストグラって皆さんもお分かりになると思うんですけど何があるか分からない決めたストーリーがそのまま進むことがないこともある。そもそもね、いやもうそれマジそうだと思います。決めたことなんかない人ともあるよね、うん、で一旦白紙になっちゃったんですよ一話は。もうその予定がなくなっちゃったのだからもう中ぐらいになっちゃって起きたら、うんうん、なくなってしまって、うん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 、設定だけ持ったままその人とそのストーリーを進めることもなくどうしようかなと思って、うん、でなんかその設定を持ったままあっちでフラフラしてたらマクドナルドさんやって見つかったんだそこで来た時にたまたま街でマクドナルドさんに会って、うんまあ、その設定を持っていたので、うんまあ、歌手を目指してこの街に来ましたみたいな話をしたら、うん、であうち芸能事務所なんですよ入りませんかみたいなって言われてなんか入ったらギャングだったみたいな。あー昔からそうなんだ、はい、え、うん、でもえじゃあ歌とかを練習したりしてたんですか。あのね、はい、著作的なものがあるので、まあそうですね、まあ普通の歌は歌えないから、うんうん、1曲だけ持ち歌をオリジナルで持っていこうみたいな話があって1曲だけちょっと用意してたんですよ。その日々ちゃんとして街に行く前に1曲だけ用意しててもう1つを持って街に来てますそれ1本持って1本持ってすごいな。マジか。え、でももともと歌はやってなかったんですよね。あ、もうやってないです、やってないです。音楽もやったことないし。え、趣味でカラオケとかもなく。まあ、ほぼない。なんでそれで、ね、曲を作って。いや、読んでまた読んで。うわ高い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 。あー、もう高い高い。よえこれは雑談コラボな完全にATM になったら ATM まあ、お手伝いする方がなんかもともと歌手だったんですけど、うんまあ、ある事件がきっかけで歌えなくなってしまってこの町に来たっていうストーリーなんですね。それを進めるために私がそうで私がその歌手の方が辞めちゃう前の歌を知っててファンでその方を見て歌手になりたいと思って歌手の卵としてこの町に来ていろいろあって最後にその方が歌えるようにまたなるみたいなね方向に、まあ、持ってきたいっていうことだったんで、まあ、歌手っていう設定はそこから来てるんですけど、うん、なんか私が歌えるからとか歌が上手だから歌が好きだから歌手という設定を持ってきたんではなくその方に合わせて歌手を作ったのでで, もでも入ったらその方になくなっちゃったんだ。偉いことになっちゃってるんですよ今ね。偉いことにね。ジャズの歌を
作りなさいみたいなこと。そう、出た、歌作りなさい。あすごい作りなさい。本当やめてほしい。普通の歌じゃないもんね。できるわけないから。うん、